戦闘員6号は貴様には我ら秘密結社キサラギの先兵としてスパイ活動を行ってもらう。はでは行け戦闘員6号よ、我々の力を全宇宙に知らしめるのだ。すんません、ちょっと何言ってるのか分かりません。一体何が分からないの。全部ですよ。おい、あのね、変なコスプレや痛々しい事象までは笑っていられましたが、何生きってんすかゆかりさん。じゃあ親御さんの前で今のもう一回やれますか。本名呼びと親の話はやめなさい。制服が完了したならばお前たち戦闘員はどうなると思う。え、俺たちが支配者になって残り余生は七肉林の宝刀三昧でしょ。たわけ、大規模なリストラだ。おいやしけちーして、木に行くのがせいぜいだが、キサラギ山間部の一人黒のリリスは世界一の天才科学者だ。見たまえ、これは人類の問題を全て解決するかもしれない。じゃてかなすか。そうだが勘はいいね。そして僕の最高傑作のもう一つが、アリスおいで。ああ、ケネス、このチビスケは。誰がチビスケだ。こら調子になんなよ下っ端が。マジでエブリアクロエル。おう、自分に暴力を振るえば内蔵されている動力炉が暴走してこの辺一帯消し飛ぶが、それでもいいならやってみろ。ワオ、マジマジだと思う。この子はアリス、君のサポーターとして作られた高性能アンドロイドさ。お前はアホだと聞いているからな。あいせせせ、ガジャってバボさん。だから失敗は許されないわ。ヘルグランダーマン、なんだ貴様とは。キサラギを設立、él no tiene las perras haciendo fila。私は貴様のことをこの組織の最高幹部の一人だと思っている。ya dense un beso desquiciados。できるだけ帰ってこれるように善処します。バカめ、そこはちゃんと無事に帰ってきますと約束しろ。ella es la persona más pura y más buena que he conocido nunca。vale。行く前にキュッとしていいですか。え、中ぐらいやっとけば。ちょっ、いいっすね。ダメに決まってるでしょ。son mis ídolos。 estos son tus ídolos。 la respuesta es sí。 演奏準備開始。 adiós perdedores。 心配はしてないけどな、天才科学者のリリス様が失敗するわけないってさ。え、リリス様、転送の成功率ってどれぐらいなんですか。あのマミス、すいません、この任務やっぱやめときます。お前ならちゃんと帰ってくるって信じてるからな。ポブレコシタフェア。だったら覚えてろよ僕っ子が。ムチョムチョマスターグで、それよりここは自分に任せとけ。騎士様、説明なら私がします。どうか怒りをお収めください。お前たち何を言っているんだ。ごめんなさい、こんな風に国の言葉で話しかけると落ち着くのです。Pero me ofende muchísimo。この際エクセプロージョン。頭がおかしいとはこういう症状のことを言うのか。Esa era mi frase de siempre。 Ese no es asunto mío。 A ti no te sale, cállate。 二人とも頭を下げろ。テレスティリス・グレイス様だ。長い名前。プレイモノ。ティリスと呼んでください。エスペジシモ。なあ六号、お前からはなんだか私と同類の匂いがする。私はそれなりの地位にいる。お前たちを新参者だと迫害する輩がいれば、この駅師団長の権限でひねりつぶしてやろう。Admiro a los soldados con iniciativa。雨を降らせることができるという伝説級のアーティファクトだ。毎年雨が必要な時期に、この国の王族が祈りの言葉を捧げ、雨を乞う習わしなんだが、壊れて動かなくなってしまってな。なあ、アリス、六号、この手柄は山分けだよな。Me recuerdo a mí。パスワードを設定してください。
おちんちん祭り。は？おちんちん祭りを登録しました。お前なんてことをしてくれたんだ。エフェクティバメンテ、セマモ。なんか大変なことをやらかした気がしてきた。六号様、何が大変なのでしょう。悪行ポイントが加算されます。コレペラコレー。この方は私が個人的に雇い入れたいと思います。皆さんがやってるみたいだ。王様のおっさんはダメ親自習がするぞ。なるほど、こびる相手はティリスだな。任せておけ。黙れ。アゴノセンティメトロスマスターで乗らなきゃ乗らないこと、全責任は私が取るって言ってたよな。ってことは、あら、chingada、yo no puedo más。Estoy hasta la madre、esto no está funcionando、me están haciendo ver como un pendejo。なことになったんだぞ。お前の失態は普通なら切腹ものだ。アリス、なんだ、私に対してその口の聞き方は。の六号に舐めた口聞いてるお前に言われたくねえぞ。この主戦度の出来損ないが。チャレミュミギョン。の6号に舐めた口聞いてるお前に言われたくねえぞ。この主戦度の出来損ないが。